じゃあ気が付くでしょ？諸葛孔明。何それ？孔明ってな、孔明の子は孔子の子と一緒。穴って穴。なんか明るいってことだろ？なんか飛鳥っぽい名前やろ？ 諸葛もなんか藤原っぽい名前やし、諸葛の数はカズラやから、まあ、藤も、まあ、宿り系やし、ほんで、まあ、カズラやったら、まあ、武道系な、武道。武道って藤と武道は違います。藤はプリ、あ、じゃあ間違えた。で、結局、その、カズラ、ヘクソカズラの有名じゃないか。だけど、あれ、ブドウの仲間。ツタカズラ、ツタカズラ、ブドウ、ブドウツタカズラでいいから。ツタの仲間で、ね、要するに、簡単に分かってるよ、ブドウは。似てるでしょ？ ID とかとブドウの仲間。ね。で、まあ、どこにおったかって、慶州。慶州の慶って、茨っていうのね。茨っていうのはその、日本で茨って書くときは、茨木の茨とか。マッタの花君とか、マッタオーミン。茨城って書いてマキって言うから、今。だから茨城県のマカベって書いてあるじゃん。慶州、バラの国、慶州、茨の国。そこめっちゃこだわってる理由でいい。そこにあった流氷が三国志、演技してない。しかも横山の 漫画で培った知識ですが。慶州の取り合い激しかったろ、ほんで。曹操も慶州。孫権も慶州。慶州で何回も激しい戦いが起きたわけ。赤壁も慶州の近くに。で、そこに、劉表の領地に、ポツンと住んどって、諸葛孔明。それ。ヨハネ黙示録と冒頭の 記述のこと違うのか。しかも孔明、諸葛、ヘクソカズラ。穴が明るい？怪しい、怪しい。ひょっとして始末とこの女性説見たり、また、またお前、諸葛孔明女性説ぶち上げるんちゃうよな。誰かと一緒に寝た話を今、そういうの、諸葛孔明。よいしょ、よっこいしょ、ポチ。